おはようおはよう。朝のコーヒーはい、キューコーヒー豆ですって。この音聞こえか。いい音しましたよ。豆がいってる音。おれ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 。いい感じやね。朝のコーヒーですね。これはオリーブオイルの油シェシェ肉ですわ。ここがまたうまい。塩コショウで焼くだけやけど、うまっ。甘らんわ。こればっかりああ、このいったドリップコーヒー、ドリップしたコーヒーがまたうまい。入りたてのドリップコーヒーたまりめんで、行ってすぐクラッシュしてドリップ。あーうまい。これでね、ガリゴリガリゴリガリゴリこれがたまらんねん。焚き火でコーヒーの豆いってクラッシュしてドリップしてしし肉食うんですから。至福のひとときですわ。最高。やめられへんわ。最高。本当に幸せ。もう今年も終わりやけど、薪もどっさりあるし、年でした今年は。サンキューサンキュー。ご視聴ありがとうございました。